飛ぶだけじゃない。カエルの闇スペック。実はカエルってジャンプ力がアホみたいにヤバい。自分の体の何十倍も飛ぶって、もはや昆虫並みのバネ。軽く飛んだだけでどこまで行くんってなるレベル。しかも能力が意味不明にチート。皮膚で呼吸できるわ。水中でも陸でも行けるわ。環境対応力が多彩すぎ。お前本当に両生類の教科書通りかって疑いたくなる無敵ぶり。さらに毒持ちの種類なんて頭おかしいほど強烈で、触っただけでアウト級。体小さいのに攻撃力だけボスキャラ。でも最後の弱点が逆に残念すぎる。意外とストレスに弱い。ちょっと乾燥しただけで無理ってなるし、体温調節も苦手。そして捕食されるときは割とあっさり飲み込まれる。あんだけチート能力持ってるのに結局自然界のワンパン枠なのマジで切ない。